やかな風がピッチを通り抜けていきます。フットボールファンの皆さん、ご機嫌いかがですか。ジョン・カビラです。解説はおなじみの中西哲夫さんをお招きしています。中西さん、よろしくお願いします。こんばんは、よろしくお願いします。エキシビションマッチをお送りいたします。これが本日の対戦カードです。危険なタックル、これは悪質なタックル、退場です。サナ、このフリーキックはどうご覧になりますか。狙ってくるかもしれませんね。直接狙った、決めた、ゴール、見事先制点を獲得しました。スローブ TR でご覧ください。思い切り曲げてきた、この人は左足に絶対の自信がありますよね。ナビ、これはファールです。イエモ、先制直後の同点弾、まさに波乱含みの幕開けとなった。でも10分経過、ジョルイーノ、スローイン、キラーパスになるのか。おっと奪った、走り込んできた、アメオホラン、これはちょっと危険なプレーでした。ホラン、チャンスボールになるか。いいボールが出た、よく前を見ている。オフサイドを取られました。ホズミ、アミエロ・ハサイド、サナ、ジョルイーノ、ハルーク、ケレ、中へ上げた、空中戦、ワンツー、主審ファールを取りました。ディアット、
途中経過をお伝えします。得点は1対1。さて中西さん、ここまでの試合を振り返っていかがでしたか？そうですね、最終ラインにもっと気を配ってほしいですね。はい、どうもありがとうございました。それではこの後の試合をお楽しみください。さあ後半戦が始まります。サブ海田、さあここからどう攻める。ナビ、デンポ、サブ、アメオホラン。さあここからボールを攻める。これは惜しい。ヘッドパス、まるでボールを持った仮面舞踏会。スペースを見つけた。ワンツーシュート。あー、これは拍子抜けするようなプレー。さあどちらがボールを支配するのか。キラーパスになるのか。走り込んできた。シュート入った。ゴール、ブリリアントゴール。1点リード。さあもう一度見てみましょう。ねじ込んだ。選手交代が行われるのでしょうか。スペースができている。ジョルイーノ、あと10分です。サブ、流れを止めた。オマールトレイ、ここで選手交代です。アメオホラン、ここから打つのか。キーパーに抑えられました。ホイッスルが鳴りました。試合終了です。粘り勝ちです。さて中西さん、試合を振り返っていかがでしたか。実に素晴らしい試合だったと思います。はい、どうもありがとうございました。そろそろお別れの時間です。実況は私ジョン・サビラがお届けいたしました。解説は中西哲夫さんを迎えてお送りしました。中西さん、どうもありがとうございました。失礼しました。それではサッカーを愛する皆さん、またお会いしましょう。